森山義明の発達障害の潜在能力を引き出す方法。この番組では IT 起業家、著者、IT インストラクター、ウェブ集客コンサルタント、システムエンジニア、プロデューサーとしてマルチに活躍し続け、書籍は Amazon 言語学の参考図書部門第1位獲得、Amazon 女性と仕事 Kindle ストア部門第1位獲得のベストセラー著者。1ヶ月以内にたった7つのブログ記事で Google 検索順位1位を獲得したウェブ集客専門家。出品後半年以内でここなら IT サポートおすすめ順第1位獲得の IT コンサルタント。30歳を過ぎて ADHD 高機能自閉症と診断された森山義明が、人間関係、健康、お金、仕事、ビジネスなど望む結果を出せる思考行動へと変えていきます。こんにちは、森山です。こんにちは、アシスタントの笹川です。先生、今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。10代学生、男性から質問が届いています。発達障害であることを親に納得させる方法はありますか？私は3年前から自分が発達障害ではないのかと悩んでいます。症状を3年前から調べ出し、当てはまっている部分が多いと感じています。親に相談したのですが、病気を原因にするな、障害が分かったら不利になると言われ、この問題に対して向き合ってくれませんが、検査を受けて結果が知りたいです。発達障害であることを親に納得させる方法は何かありますでしょうかという質問です。先生、どのようにしたらよいでしょうか？はい、こちらのご質問なんですけども、はい、方法としては3つありまして、はい、で、まず1個目の方法なんですけど、方法1ということで、はい、まずは、大人の発達障害が診断できる病院に行くと。はい。で、心療内科とか精神内科とか老年科とかで、大人の発達障害が診断できる病院に行くと。はい。で、まずはそこ、その病院に行かないと、ね、実際に病院に行って、それで まずは、本当かどうかも含めて、やっぱり病院行かないと分かんないじゃないですか。はい。はい。なんで、まずは、はっきりさせるという意味合いでも、まず病院に行くと。そうですね。はい。そうすると、結論出ないじゃないですか。はい。いくら、自分で言ったりとかしても、やっぱり、説得力ないですし、はい。やっぱり第三者の意見として、そういう病院とかを利用して、実際に、そうだと。はい、診断されたら、それでやっぱりね、やっぱそうだったってなるじゃないですか。はい。で、まず、なので、まずは方法1としては、まず、そういう、病院に行くと。はい。はい。で、方法2としては、はい。発達障害の診断書を作成してもらうと。はい。で、一応、僕も実際、30代で大人の発達障害と診断されたんですけど、はい。それで病院に行きまして。はい。で、診断されて、で、一応、そういう、テストとかもあったんですよ。はい。で、それで、診断受けまして。はい。で、それで、診断が出たんですね。はい。だから、その、診断結果でもいいんですけど。はい。診断結果、だから、発達障害の、診断をもうしてもらった方がいいですね。そうですね。はい。で、それで、診断書とか診断結果っていうのを作成してもらって。はい。で、一応それで診断、できたとしたら。はい。一応それで診断してもらったら、基本的にはその次の展開としては、できたら、一応ね、その、発達障害に関しましては、はい、それなりにこう、パフォーマンスを発揮しようと思ったら、やはり、病院で正しい治療をした方がいいわけですよ。治療なしで行くのはかなり難しいところがありまして。よほどのことがない限り。はい。はい。なので、できれば治療した方がいいので。はい。で、一応そういう意味もあって、ちょっと診断書を作ってもらうと。
はい、でその診断書とかで、まあ、また病院とかにちょっと聞いてほしいんですけど、はい、自立支援医療というのがありまして、はい、まあ、こちら、まあ、その発達障害の場合だったら自立支援医療というのを受けれるんですよ、はい、まあ、申請しないといけないんですけど、はい、でこちらが、まあ、こちらで、まあ、もし自立支援医療が受けられるようになると、はい、1割負担でいけるんですよね。お、結構でかいじゃないですか、はい、普通はまあ保険証とかで3割負担とかじゃないですか、はい、でも自立支援だと1割負担でいけるわけですよ、はい、値段がかなり下がりますんで。そうですね、はい、なので、まあ、そういう意味もあって、まあ、ちょっとこの方法2をまず挙げたんですけど、はい、で、まあ、それがいけましたら次に、方法3ということで、はい、病院の治療で改善でき聞いたことを伝えるっていうことなんですけど、はい、まあ、だから要はね、結局ね、その何言うても、まあ、僕もそうだったんですけど、まあ、何を言っても、まあ、やっぱりこう信じてもらえないというか、はい、実際に病院でそういう診断を受けて言ったとしても別にまあその同じような感じなんですよね、はい、それで変わるわって何も変わらないですし、はい、で結局苦しいって自分だけなんですよ、はいはい、でまあ、もう分かってくれないっていう話なんで、はい、なのでもうそれで診断とかもまあ出たらそれはそれでもう治療を始めると。はい、で治療をして、実際にまあ治療しながら一応、まあ自分でちょっと改善するためにいろいろ病院とか行ったりとかして話聞いたりとかしてやったりとかして、まあ具体的にやっていくんですけど、はい、でまあ、その治療を受けたことによって結構僕は改善に至ったんですよ。おお、いろんなことで、はい、まあ、集中できるようになったりとかしたりとか、はい、まあ、結構ね衝動的なところがあったんで、はい、結構短期だったんですけど、はい、全然もう切れなくなったりとか、自分で感情を抑えられるようになってきたんですよね。はい、まあ、それ結構でかかったんですけど、はい、結構だから目に見えて変化みたいなのがあるんですよ、はい、治療を受けると、はい、そういった、まあ、治療を受けたことによってもう例えばこういう症状が緩和されたみたいな、はい、まあ、例えば僕でしたらまあ、その治療を受けたことによって、はい、集中できるようになったとか、はい、で、まあ、一応例えば納期とかもそうなんですけど仕事の納期とかも遅れなくなったとか、まあ、結構発達障害ってよく、まあ、納期守れないとか、はい、物忘れがひどいとかあるじゃないですか、はい、まあ、そういった物忘れがひどいとかも集中力とかが増したりとかすると結構ねそのスケジュールの管理とかも自分で考えてこういう感じでやってとかってこう、はい、自分で改善法を考えてやってんで改善できるわけですよ、はい、で結構考える力とかも上がりましたし、はい、なんで、まあ、そういう意味合いでは、まあ、別途その自分でもこう日々の仕事とかをちゃんとこなしていってたんでそれで、まあ、相乗効果でこうそういう効果が出たんですけど、なるほど。で、まあ、そういったことを要は、はい、まあ、こういうことをやったから、まあ、実際病院でこういった治療を受けたことによって実際まあ、こんな改善が 見えたと、はい、でそういった改善できた具体的な結果ですよね、はい、まあ、それも具体的に数字とかで言った方がいいんですけど、うん、なんか本当にもう10分20分ぐらいしかこう集中できなかったとか、はい、まあ、結構僕が大きかったやっぱり結構眠たくなることが多かったんですけど、なんか眠たくなることが多かったんですけど今は別に眠たくなるっていうのはないんですよね、はい、結構発達障害の場合だったら眠たくなったりとか、はい、こう、うたた寝したり仕事中にうたた寝とかもあるわけですよ、はい、で結構そうもマイナス評価になるじゃないですか、はい、そういうのもなくなったんで、はい、すごい改善だったんですけど、まあ、そういった実際に改善できたこととかをまあ伝えると、はい、まあ、そういったその方法1から3を、まあやっていただければ、はい、まあ、親に関してはまあ納得するんじゃないかなっていう、はい、まあ、実際まあそれで僕は実際納得っていう形になって、はい、まあ、納得とはなりましたけど、まあ、結局は親は親でねいろいろとまあ仕事があったりとかいろいろあって、うん、正味まあ別にそれで何か変わったかっていうとは別にまあ何も変わってはいないですけど、はい、ただまあちょっとまあ一応それで本当に発達障害だったんだっていう認識はしてもらえたんで、はい、納得はしてくれたんですよ、うん、だからそれで納得してもらえたんで、は
はい、だからそういうプロセスを経ていただければ、まあ納得してくれるんじゃないかなと。はい、はい、で、まあ、回答は以上になるんですけど、はい、何か他に気になることとか質問とかありますかね。はい、はい、そうですね、この方は発達障害が原因で不利になるとご両親から言われたそうですが、発達障害っていうのは本当に不利になるものなのでしょうか。何か有利になる点等あれば教えていただきたいのですが。はい、一応ね、はい、非常にいい質問なんですけど、はい、発達障害っていうのが、分かったとしたら、はい、不利になることもあるんですけど有利に働くこともありまして、はい、なるほど、はい、まあ、順番にちょっと解説入れていきますけど、はい、まず、不利になるっていうところで考えたときに、はい、まず就職とか転職に関しては結構、まあ、不利になるんですよね、はい、ただまあ、考え方とかその仕事の、まあ、会社とかの選び方をさえちゃんと間違えなければ別に不利になるっていうこともまあないっちゃないですよ。うーん、まずその発達障害って分かった時に悩むのがその障害者雇用枠で行くのか一般職で行くのかという話なんですよ。障害者雇用枠で行っちゃうと、まあ、基本的にまあ給料がかなり低いんですよ、はい、あ、そうなんですね、はい、生活できないぐらい低くて、その仕事一本では生活できないぐらい低いわけですよ。ああ、はい、でそれを考えると、まあ、はい、それを考えるとですね、もう正味それだったらアルバイトしろがよっぽどいいじゃないですか。そうですよね、自分の自由な時間作れるし、はい、ってなった時にやっぱりちゃんと定職に就きたいとかっていうのであればやっぱり一般職を選ぶべきなんですよね。はい、でもし一般職で行くのであれば、はい、まあ、基本的にはもう外資系、はい、外資系に就職すると差別されませんので、発達障害であったとしても結果さえちゃんと出せば給料くれるんですよ、はい、同じように。はい、なんでまあ、もし発達障害で分かったとしたら、まあ、はい、就職するんだったら外資系、はい、で外資系だと英語できないってなった時に、はい、いやそんなこと言っても英語できないよってなったら、はい、まあ、それ以外でいくともう手っ取り早いのは起業ですね。うん、独立、まあ、自分で何かビジネスを始めるということですね。はい、そのまあどっちかかなっていう感じですね。はい、はい、で一応まあ、はい、でまあその僕はまあ実際その会社員で働いてて、まあその会社員で働いてる時に発達障害で分かったんですよ。はい、はい、でまあそれで一応まあ、それをまあ上司にカミングアウトしまして、はい、はい、もう限界だったんでカミングアウトしたんですけど、はい、カミングアウトすると何が起きたかっていうと、まあ、給料が下がると、はい、給料は下がるわ、はい、仕事に関しても当たり障りない仕事だけ振られるようになるんですよね。あんまりいい点には働かなかったということですね。はい、僕の経験上ではいい点には働いたことはなかったですね、結局。ああ、マイナスにしかならなかったんですよ、カミングアウトしちゃうと。うん、はい、ということはもう発達障害というのは隠す方がいいわけですよ。はい、はい、隠さないと給料が下がります、調味、うん、下がるし、やっぱり大事な仕事とか人間関係に関わるようなその、はい、まあ、人間関係のある仕事っていうのはほぼもう振られなくなっちゃうんですよね。うん、ってなってくると、まあ、結構きついじゃないですか、そうなってくると。はい。そうですね。はい。そうなってくると、で、僕もま、そうなったんですけど、そうなったらやっぱね、結構経験が積めなくなってくるんですよ、今度。で、まあ、なんか、当たり障りないような。で、庶民言うともう、バイトしろがマシで、時間だけ、そうですね。そうですね。時間だけ無駄に拘束されるんで、はい。バイトしろがマシになっちゃうわけですよ。はい。で、まあ、それで考えたときに、外資系だったら、ま、そういったことはないんで、はい、外資系は結果さえ出せば評価してくれますんで、はい、ただまあ英語ができない場合も起業しかないかなっていう、はい、で、まあ、まあ僕の場合はもう今となってはまあ去年から独立したんですけど、はい、はい、やっぱりもうちょっと独立してまあやっぱり良かったなって今となっては思うんですけど、はい、はい、だから別にまあ障害が分かったとしてもまあ不利になるかって言われたら別にまあ仕事とかで考えても別に不利になるってことはまあ正味ないかなっていう、逆にちゃんと分かった上でちゃんと診断を受けてちゃんとした治療をした方がいいですね、まず。はい。まずその事実を知った方がいいですね。
治療についてもう少し深くお聞きしたいんですが、どのぐらいの期間で どのような治療をされたのか、先生自身の体験をちょっとしてもいいですか。はい、あの僕の場合でしたら、はい、まあそう、あのニューロフィードバックっていう、まあ、一応海外で、あの、はい、海外で、まあ、その海外の治療なんですけどね、はい、で発達障害のを、まあ、治療するための、治療なんですよ。はい、であのニューロフィードバックっていうのは薬を一切使わないんですよ。お、結構発達障害って普通、まあ、薬を使って治療するかと思うんですけど、はい、薬一切使わなくてよくて、はい、でまあ、あの脳の乱れとか、その脳波のところで、まあ、ちょっとその辺とかをこうちょっとちゃんと整えていくような感じで治療してくれるんですよね。でそれを大体、まあ、そのある程度、まあ 治ったというか、まあ、その医者から見て、まあ、もういいだろうって言われるところまで行ったのが大体、まあ、2年ぐらいですかね。はい、2年ぐらい治療しました。僕の場合は、まあ、人によって個人差があるんでですけど、はい、でまあ、その治療に関しても、まあ、あの結構、まあ、あのそこの病院は結構いいとこだったんで、はい、普通にあの出だしから、あの出だしでちょっとしたらもう自立支援医療の話が出て、うーん、出たんで、まあ、それであのその治療を結構安くで受けれたんですよ。はい、一回も本当に1500円以下ぐらいですわ、一回。うーん、まあ、それで、まあ、週に1回受けてたんで、はい、大体だからそれで考えたら4回じゃないですか。はい、だから6000ぐらいですかね、大体。はい、月6000ぐらいだったら安いでしょ全然。はい、まあ、それを大体2年ぐらい続けたって感じですね。まあ、それ以外にもあのトラウマ治療とかも受けましたけど、まあ、あの主にでかかったのはニューロフィードバックっていう治療を受けたことによってだいぶ改善したんで、なんで、まあ、できればそういう、まあ、ニューロフィードバックとかをやってるような病院を探した方がいいかなと思いますけどね。なるほど。なるだけ、まあ、薬を使わない治療法を探した方がいいですね。はい、はい、薬を使うと薬物依存になっちゃうんで、うーん、薬を飲まないと集中できないっていう形になっちゃうんですよ。ああ、それ怖いでしょ。それ怖いでしょ、はい、それむっちゃ怖いことで、はい、あの結構きつい薬なんでね。うーん、一般の人、普通の健康な人は飲まないような薬なんですよ。うーん、体に負担かかるじゃないですか。うーん、僕はだからその治療はおすすめしないんですけど、はい、だからあのおすすめとしては、であのやっぱりその病院の医者もそうだったんですけど、はい、やっぱできればあの薬はないような形の治療がいいってこと で、まあ、でそこの病院は元から薬を使わない治療を推進でやってるとこだったんで、はい、まあ、そういう病院を探した方がいいですね。はい、はい、という感じです。わ、はい、かりました。はい、先生今日はありがとうございました。ありがとうございました。今日は10代学生のからの質問で、発達障害であることを親に納得させる方法はありますかという質問にお答えしました。ありがとうございました。それではまた次回お会いしましょう。番組では皆様からの質問を募集しております。先生は大阪市久野区でパソコン教室を開いていらっしゃいます。パソコンに興味をお持ちの方、またはパソコントラブルでお悩みの方は、ぜひ教室のお名前、義経 IT クラブでインターネット検索をしてみてください。お問い合わせ画面からのご質問もいつでも受け付けておりますので、お気軽にお問い合わせください。それではまた来週お会いいたしましょう。 See you next time.